僕実は芥川作曲賞最初にお引き受け、したというのもどっちかというとぜひやらせてくださいって僕申し上げたと思うんですけども、あまり向こうに行ってその若い日本の方の作品に定期的に接する機会っていうのはなかったんですね。ですごく知りたいと思ってて、だからそのやり始めたら それがすごく面白かったんですね。楽譜を読んで演奏するっていうのはどういうことかちょっとだけ、まあ、改めて考えてみたいんですけど、本を読むのと多分同じようなものだと思うんですね。それで、まあ、あの音符が文字みたいなもので、それを読むとそこに意味が、発生して、指揮者いや演奏家の立場というのはそれをものすごく分かりやすく言うと、朗読して他の人に聞かせるような、まあまあものすごく分かりやすく言うとですね、そういう作業だと思うんですね。作品をこれだけの熱意とエネルギーを持って書かれたものを、演奏するものに演奏することという責任がものすごく強く感じてますから、なんだかよくわかんないけどとりあえず音にしましたっていうのはやっぱりできるだけ避けたいとは思ってるし、なぜかというと、もちろんそれは作品に対するリスペクトでもあるけれども、それはクラシックでも全く同じだと思うんですけれども、なんだかわかんないと思って演奏してる演奏ってやっぱり伝わるものは、伝わるものって言葉で表現できるものじゃないんですけれども、その演奏家の方からほとばしってくるものっていうものの純粋度が全然違ってくると思うんですね。もしかしたらそれが作曲家の意図とちょっとずれてることは、それはできるだけ僕は避けたいと思ってますけれども、実際それに生きている作曲家だったらそれはちゃんとすり合わせができるわけですから、多分そういうことはないと思うんですけど、本当に純粋にその僕ら演奏家が一生懸命何かこう音というものを使って客席に伝えようと思っているものというものを楽しんでいただくとか、受け取っていただくとか、そこに何か好きとか嫌いとか、いいとか嫌だとか、楽しいとか楽しくないとか、もう聞きたくないとかまた聞きたいとかっていうのを感じていただくだけで僕は全然いいんじゃないかと思うんですね。例えばこれがベートーベンとかモーツァルトとかシューベルトとかシューマンとかアントラってこういう風にいかなきゃいけないんじゃないかっていうとか、先に前知識がありすぎちゃってとか、これが分かんなかったら自分が間違ってるんじゃないかとか、芥川作曲賞はそういうことは一切ないので、日本っていう同じ社会の中にいて、その社会の中でこの今まさにこの1年の中で生まれた、だからかなり相当こう現実的に自分が生きている世界を直に感じながら、それを好きなように聞いていただいて、それ以上のことは多分ないんじゃないかと思うんですね。